はい、こんにちは、てっちゃんはジャーナリスト。いつもご視聴ありがとうございます。もしよかったらね、チャンネル登録ポチッとしていただいたらありがたいと思います。よろしくお願いします。でね、今日は特にね、外国人横綱、外国人力士、特にね、モンゴル力士でね、これ皆さん前にもお話ししましたけど、一つの部屋にね、外国人力士の一人までなんですよ。一つの部屋で一つまで。一人まで。一つの部屋が一人まで。だから、どの部屋にも一人までしかいない。でもね、抜け穴があるんですよ。で、この抜け穴を一番よく知ってるのがね、白鵬なんですよ。で、どういう抜け穴かというとね、要は部屋に入る時点でね、例えば15歳で入るとしたら、日本に10年住んどけば OK なんですよ。だから20歳で入るんだったら、10歳から日本に住んだら OK で、15歳で入るんだったら5歳で、日本に住んでたらもう OK だから10年間ね。だから国籍がどうだろう、日本にね10年間、だから北青鵬なんかは出身はね、要は生まれたのそうモンゴルですけどね、北海道で育ったことになってるんですよ。でね、この抜け道、10年日本で在住したらと、このね、これがね、まかり通るとね、これ白鵬がそれもちろん本人知ってますよ。でそうすると、例えば15歳16歳で自分の部屋に入れようと思うと、モンゴルに行って、5歳6歳で資質が分かるのかどうか、まあ専門家なんで分かるんでしょうけど、モンゴルに渡って5歳6歳のレベルでね、日本に連れてきてね、日本でね、まあそういう、まあ生活費出すからっていうふうにやってしまったらね、本当はモンゴルの人なのに、その外国人枠に入らずに、3人も4人も5人も自分の部屋で抱えることができるんですよ。でこれは直接、その何、モンゴルに行ってモンゴルの人間をこうスカウトできる、要はもともとモンゴル出身の人だからできる技。そしてもう一つは、その人たちを10年間日本に住まわせる、要はお金。まあね、今新弟子が少ない少ないって言いながら、そして外国人は一つの部屋に一人までって言うときながら、10年間日本に住んどったら OK と、そういうことになってしまうと、白鵬みたいに本当にさっき言ったようにね、モンゴル行って小さな子供たちつばつけて日本連れてきて10年間住まわせるっていうね、そういうね、離れ技というかね、まあある意味ずるいことができるんです。で白鵬ってね、この間ね、TikTok 見てたらね、ある野球選手との対談、ちゃんこ鍋を食べながら対談、こう言ってました。給料がね、力士の場合給料が発生するのは10両以上だから、10両と、幕内が給料が発生すると。でその下は給料としてはないんですね。だから確か10両80万ぐらいですかね、80万から100万ぐらいの間だと思うんですけど、白鵬こう言ってましたよ、その野球選手に。自分は18の時に10両に上がった、だから18から月々100万もらっていた、自慢げに言ってましたよ、お金の話を。結構ね、お相撲さんってね、お金の話しないんですよ。で逆に言うとね、ごったんですだから、そのお金に無頓着、あんまりお金って若い時にしないんですよ。ところが白鵬はね、自分でね18から100万ずつもらってた。そして
懸賞金というお小遣いボーナスがあるって言うんですよ。で、まあご存知の方、懸賞金はね、1本6万ぐらいって言われてますけど、その半分が月収に入るって言われてますが、人気があって、で、一場所一場所、そのいっぱい6万ずつ、旗でこうやって回るでしょ。あれが多ければね、1本6万あるわけですからね。で、勝ったらそれもらえるんですよ。で、箱は味しめたんです。やっぱハングリー精神があったから良かったんでしょう。これは悪いことではないと思いますけど、10両に上がって18歳から100万もらった。そして懸賞金が、人気が出てね、強くなれば懸賞金がかけられて、その懸賞金がもらえるんだと。一晩一晩にね、一回一回やるごとにね。それをね、自慢げにこう野球選手に説明してるね、TikTok 見たんですよ。でね、この喋り方って、もしね、そのモンゴル行って、モンゴルのその有望な力士になるだろうと思われる親とかね、親とか、その、またはその力士になる人間にこのことを教えるわけです。どうなるか。モンゴルでね、日本の100万ってすごいですよ。だから、10両上がったら100万月々もらうと。ほんで、何？10両で100万だから、上行けばもっと、幕内になったらもっともらう、小結になったらもっともらう、大関になったらもっともらう。そして、こう、懸賞金だけでこんだけもらう。結局ね、お金で釣るんですよ。こうやれば何倍入るんですよって。お金がこんだけあったらこういうことできるんですよ。ああいうことできるんですよって。で、白鵬のやっぱ相撲とか、弟子をあれするときに、まあ、北青鵬なんかね、鳥取城北高校が、まあ大体普通の人で1000万とか言われてて、で、まあ2000万払ったのか3000万払ったか分かんない。だからまあ親方の仕事はね、一つはまあ弟子を探してきて、そしてそれを育てる。でもね、白鵬はね、探すことはできてるんですよ、お金で。探すことはできるんだけど、育てることはできない。だから、ある程度出来上がった高校相撲とか中学相撲とかね、アマチュア相撲とか、そういうことで実績の上がった人間、つまりほっといてもどこの部屋に入ったってそれなりに強くなってね、上に上がりそうな人間ばっかりをお金で引っ張ってきてね、自分でまともな教育もしないので、部屋にね泊まり込むもない、終わったらすぐどっか行く。これね、もうね、相撲協会が単なるビジネスとして扱われだしたら、もう相撲協会の将来はないでしょうね。だから僕は白鵬のね、弟子を探すね、探すのはもう仕事としていいんです。だけど、他の親方もね、白鵬のことなぜね、親方だっても嫌だって言ったら、金の力に物を言わせて横取りするんですよ、弟子を。だから、その、育てることをせずにね、引っ張ってくる時だけにお金使って、引っ張ってきたらあとは勝手に育つみたいな。それがね、一番のね、他の親方に嫌われてるわけって、理由って言われてですね。で、親方の仕事はね、さっき言ったように、まあだから、現役の時から好き勝手やらせてね、傍若無人に振る舞わして、誰も止めることができなかった。それの、まあ要は、なんていうんですかね、止めれなかったことが今の現状を生み出してしまってる。あるいは相撲界を汚染させてる。ある八尾とかね、あとお金で丸々するとかね、まあ、いろんなね、やっぱり何回考えてもね、白鵬にね、今回はもう勝ち目はなしといったところでしょうか。